今日午前4時ごろ、大阪・阿倍野区の路上で人が倒れている、頭から出血していると警察に通報がありました。警察が現場に駆けつけると、20代とみられる男性が倒れていて病院へ搬送されましたが、その後死亡が確認されました。警察によりますと、通報があった後、トラックを運転する50代男性が現場に戻ってきて、当たったかもしれないと警察に話したということです。トラックには目立った損傷はありませんでしたが、トラックのドライブレコーダーの映像から、このトラックが最初に男性に接触していたことが分かりました。警察はこの男性に任意で事情を聴くとともに、他にも事故に関わった車があるとみて捜査しています。